基本が習得できれば型の練習に取り組むことができます。型には見慣れない技や足運びが数多く登場しますので、型を覚えることは技のバリエーションを増やすことにもつながります。また本来型とは敵が自分の周りを取り囲んでいるという想定で作られたものです。そのため実践的な動きも含まれますので、まずは上級者の動きを見てしっかりと覚えていきましょう。平安初段は初心者向けに作られた型で、そのほとんどがこれまでに取り上げた技で構成されています。平安初段では次の挙動に注意が必要です。